ただいまより茂木外務大臣の定例会見を始めます。大臣お願いいたします。皆さんには2年間大変お世話になりました。一昨年の9月に、外務大臣に就任して、2年間ですが、特にこの間、新型コロナの世界的拡大、ミャンマー情勢やアフガニスタン情勢など、国際社会、大きく変化をいたしました。対面での外交活動が制約される中でも、就任以来200回近くに上るオンラインでの会談などを積み重ね、また EPA 交渉でのロンドン訪問から始まりまして、欧米、アジア、中東等52カ国を訪問し、各国外相との間で個人的関係を築き上げ、包容力と力強さを兼ね備えた外交を進めることができたと考えております。先ほどロンドンで言いましたのは、コロナが世界的拡大を見せていこうということでありまして、最初の出張はニューヨークの国連総会でありました。この2年間なんといっても新型コロナ対策が最大の課題となったわけでありまして、中国武漢からの邦人帰国オペレーションから始まった在留邦人の帰国支援、外務省そして在外公館一体となって取り組んで、これについてはうまくいったと考えております。またCOVAXワクチンサミットを共催をして、必要とされる資金量を上回る額を確保できたと、さらに東南アジアや太平洋島しょ国へのワクチンの供与と、日本は世界で第3位と、こういう実績まで来ました。さらには日本独自の支援といいますか、ユニークな支援としてのラストワンマイル支援、こういったものを行い、日本の取り組み、これは国産のワクチンがいまだにない、こういう状況にありながらも、さまざまな面で国際社会から高く評価された、このように考えております。米国との関係では、ブリンケン国務長官との間で、電話会談5回を含みます9回の外相会談を実施しまして、確固たる信頼関係を築き、日本外交安全保障の基軸であります日米同盟の強化に努めてきました。また自由で開かれたインド太平洋の実現に向けて、3度の日米豪印クアッドの外相会合、さらに自由で開かれたインド太平洋については ASEAN、欧州などとの関係国とも連携を深めることができたと思っております。さらに近隣諸国との安定的な関係構築に取り組むとともに、日米貿易協定、日 EU EPA に続いて日英 EPA や RCEP を締結するなど、自由で公正な経済圏の拡大に向けて日本としてリーダーシップを発揮することができたと考えております。日本としてさまざまな課題や機会を常に先取りをしながら、国際社会、国際秩序、ルール作りを主導していくとの思いで仕事に取り組んできたわけでありますが、結果として国際社会において日本の存在感、これを高め、日本の立ち位置を強化する外交を展開できたと考えております。外務大臣として極めて能力と使命感の高いですね、仲間とワンチームでいい仕事をできたことは誇りに思っておりますし、一生の思い出であります。すべての署員に心から感謝をし、さらに活躍してくれることを期待いたしております。記者クラブの皆さんにもですね、この間大変お世話になりましたことを御礼申し上げます。私から以上です。それではご質問を受けいたします。質問のある方は挙手をいただき、指名を受けましたらお近くのマイクにお進みいただいて、社名氏名を名乗ってご質問ください。ではどうぞ。じゃあ山本さんどうぞ。
NHK の山本です。COP26 の首脳会合について伺いたいんですが、はいはい、岸田総理、今朝イギリスに向けて出発しましたけれども、うん、この首脳会合でどういった成果を期待されているのか、また、バイ会談がですね、いくつか行われるようですけど、アメリカのバイデン大統領との会談というのは行われるんでしょうか。COP26、昨日から英国のグラスゴーで開催されておりますが、この COP26、国際社会、全体としてですね、気候変動対策への機運を高める、重要な、機会であると思っております。日本は2050年のカーボンニュートラルの実現に向けた取り組みを、強力に、推進し、この取り組みと、整合的かつ野心的な目標として2030年度に温室効果ガス 46% 削減を目指してさらに 50% の高みに向けて挑戦を続けていきます。こうした取り組みの実施についての発信、また地球規模での気候変動対策について途上国への支援等の取り組みを進めていくようであります。総理、総選挙が終わって翌日、今朝の6時に出発ということでありますけれど、COP26 にあたってはですね、パリ協定の目標でもあります、脱炭素化の実現に向けて、日本として国際社会を主導していくとの前向きなメッセージを発する予定であります。こういった観点からですね、日本の首脳、おそらく各国ともですね、選挙終わってすぐということはよく理解してくれていると思いますが、そういった中でもですね、強行軍ですぐにグラスゴーに駆けつけると、そして日本のですね、コミットメント等々をですね、発信するということは、極めて意義のあることだと、こんなふうに思っているところであります。限られた時間でありますので、バイ会談につきましては、おそらく議長国、英国のジョンソン首相をはじめ、本当、限られた人数になるんではないかなと思っております。日米、バイデン大統領についてはですね、できれば時間をかけてじっくりですね、首脳会談を行うということが望ましいと考えております。会場、いろんな会議がありますんで、その合間とかにですね、立ち話をするということは考えられると思いますけど、今回、その長い時間をかけてのですね、バイ会談と、ね、これは特にですね、調整を行っているわけではありません。はい、では次のご質問どうぞ。じゃあそちらの方。Thank you. Rocky Swift with Reuters. Japan is one of the few major economies that isn't using a type of vaccine passport and is still requiring lengthy quarantine measures at the border. Foreign and domestic business groups have been pleading with the government to ease these measures. Is there any plan or movement in Japan to ease its border restrictions and bring them more in parity with its major trading partners? Thank you. ワクチン証明書、陰性証明書をですね、完全な形で使っている国というのはそんなに多くないと思っております。部分的に使っている国についてあると思いますけれど、すべての活動についてですね、そういったものを使っているという国はまだ限定をされておりますが、いずれにしてもワクチンの接種というのは今、世界的に進展をしておりますし、日本でも緊急事態宣言、これは解除をされたわけでありまして、こういったことも含めてですね、入国者に対してどうするかと、また国内でですね、さまざまなお店であったりとか、イベントにですね、安心な形で参加できるための措置と。そういった中で、ワクチン証明書であったりとか、また陰性証明書と、これは安心を確保しながら経済活動を進めるという意味で重要だと思っておりまして、今後そういった措置もですね、検討できればと、そんなふうに思っているところであります。はい、次のご質問どうぞ。ではどうぞ。ラジオフランス西村です。2年間のお疲れ様でした。水際対策について質問させていただきます。いろんな、報道がありまして、今の
措置を緩和することを政府は検討しているということがあって、特に留学生に対してはどういった形でその新規入国を考えていらっしゃるんでしょうか。条件とか順番とかありますでしょうか。まあ、今も申し上げたようにですね、ワクチンの接種の進展であったりとか、まあ、日本、国内においても緊急事態宣言、まあ、解除されると、そして新規の感染者もですね、100人を下回ると、こういう、まあ、レベルまでなってきている。もちろん今後の動向を見ていかなければなりませんが、まあ、こういったことを踏まえてですね、外国人留学生の受け入れの再開であったりとか、入国者の待機期間の短縮を含めてですね、水際対策の緩和に向けた、まあ、要望があるのは事実であります。政府としても国内外の、まあ、感染状況であったりとか、ワクチン接種の進展などを見極め、段階的に見直しを、まあ、進めることに、まあ、しております。両側ありまして、一つはそんなというか入ってくる方のですね、入国の、まあ、ニーズというか緊急性がどこまで高いかということを考えなければならない。そしてもう一つは入ってくる国においてどこまで例えば感染が落ち着いているか、同時にワクチンの接種が進んでいるかと、こういったこともですね、踏まえながら柔軟に対応していきたいと思っております。はい、次のご質問どうぞ。では渡辺さんどうぞ。NHK の渡辺です。大臣、冒頭ご発言ありましたけれども、武漢からの退避オペレーションということをうまくいったという話がありました。今回、まあ、直近ではそのアフガニスタンからの退避というのはありましたけれども、まあ、その後多くの方がアフガニスタンから日本に来ていらっしゃいますけれども、この一連の大臣がこのご経験されたこの邦人とかですね、そうした退避のオペレーションということを指揮されてみてですね、感じたこと、うまくいったこと、それから今後の課題として何かあるんじゃないかと感じていらっしゃることがありましたらお願いします。まあ、この、まあ、邦人のですね、まあ、安全の確保と、まあ、在外邦人の安全の確保、そして必要な場合の、まあ、出国等の措置と、まあ、これは外務省にとってもですね、最も重要な責務の一つであると、まあ、考えております。まあ、そういった中で、武漢からの帰国のオペレーションであったりとか、アフガニスタンからのですね、大使館員、JICA 職員、さらにはですね、現地で雇用していた、まあ、職員、こういった人たちのですね、帰国オペレーションを進めてきました。まあ、アフガンについても今進んできておりますが、これについてはまだ道半ばというところでありまして、これからも進めていきたいと思っております。まあ、危機管理と、まあ、これは最悪の状況を想定するということが基本にあると思います。同時に今後どういうことが起こりうるかということで、早め早めの対応を打つということが重要でありまして、例えば武漢の場合もですね、かなり初期の段階で現地からもですね、これ相当そのなんていうかロックダウンもあり、この武漢の中にいる邦人の救出というのは時間とともにかなり難しくなるということで、かなり早めの決断というのはさせていただいたと、そういった意味でですね、早めの決断を行うと、同時にこれは本省、在外含めてですね、しっかりした連携、ワンチームの下でですね、仕事をしていくということが重要でありまして、まあ、武漢のオペレーションの時もご案内のとおりですね、武漢に総領事館なかったわけですから、北京から陸路でですね、大使館員が現地に行って、送り出しの準備をする、まあ、等々、まあ、進めたわけでありますし、まあ、アフリカ間のオペレーションにつきましても、各国数人しかいないと、こういう邦人をどうして救出するかと、いろんなシミュレーションを行う中でですね、アジサベバに、一旦そんなんていうか、邦人の方に集まっていただいて、まあ、当時唯一、まあ、運航していたエチオピア航空でですね、無事に日本に帰国してもらうと、まあ、こういうオペレーションもですね、まあ、非常に準備もしっかりしたと思いますし、やっぱり現場の職員が頑張ってくれたなと、こういう思いは非常に、まあ、強く思っております。そういった経験を踏まえながら、まあ
想定外といいますか、いろんな、なんていうか、ことが起こりうると、まあ、それが現実の社会ですから、そういった中で、ベストな対応を取れるようにですね、さらに頑張っていきたいと思います。はい、次のご質問ございますでしょうか。では澤井さんどうぞ。テレビ朝日の澤井です。よろしくお願いします。11月に入りまして、予算編成に向けて1年の暫定延長になっている在日米軍の駐留経費 の交渉というのも佳境に入ってくるかと思います。で、まあ、年内近いうちに2プラス2も控えているかと思うんですが、まあ、今回これまでその良好な日米関係を築かれてきた茂木大臣が交代されるということで、後任の大臣にはどういった方が適任で、またこの特に HNS の交渉にはどのような方針で臨まれることを望みますか。まあ、後任の大臣、まあ、どういう方が適任であるかということについて、私人事検証ではありませんので、その、ご質問についてはコメントは控えたいと思いますが、ホストネーションサポートについては、まあ、暫定合意というか1年間の合意を行ったわけでありまして、2022年のですね、4月1日以降の新たな特別協議の合意点に向けて、まあ、交渉、まあ、現在継続をしているというところでありまして、まあ、交渉にあたっては、まあ、これまでも申し上げてきましたが、まあ、2つの点、1つは一層厳しさを増すですね、地域の安全保障環境にいかにしっかり対応していくかと、もう一つは日本の財政状況の方も非常に厳しい、これを踏まえて引き続き適切に対応していきたいと考えております。はい、それから年内の2プラス2というのが決まっているわけであります。他にご質問ございますでしょうか。ではアズハリさんどうぞ。Thank you, Azhari, Bangladesh News and Our News Japan. Thank you, Minister, for the support for the foreign media in Japan by the Foreign Ministry. My question is, with the endorsement of the Liberal Democratic Party coalition by the voters on Sunday, what is the main challenges or threats facing Japan on the diplomatic front and need immediate action? Also, as the corona infections rate seems to have been decreasing recently, do you think face-to-face diplomacy will increase or necessary? Thank you. まあ、今回の総選挙にあたってですね、まあ、コロナ禍の回復はもちろんでありますが、さまざまな政策課題について、まあ、議論が行われ、それが争点となったと、そこの中には当然、外交安全保障、これも一つの大きな争点であったと、まあ、考えております。まあ、そういった中で岸田政権としてですね、大きな信任をいただいたというのは事実でありまして、まあ、これを踏まえて、よりしっかりした国民の安心安全を守り、さらには我が国領土領海領空を守り、さらには日本の存在感を高める、こういった外交を展開していきたいと、そんなふうに考えております。はい、他にご質問ございます。じゃあ渡辺さんどうぞ。たびたびすみません、NHK の渡辺です。日露関係のことをお伺いしたいと思います。大臣、去年のミュンヘンの安全保障会議の際、ミュンヘンの安全保障会議の際に、まあ、新しいフェーズに入ったと、平和条約交渉につきまして、そうしたお話されておりました。で、この間、この積年の課題であるこの北方領土問題解決に向けて、大臣としてやってこられた、感じた難しさを感じた部分、あるいは今後ですね、こういった方向に議論を持っていくべきなんじゃないか、こうなんか大臣としてですね、今考えていらっしゃる今後の展望ですね、平和条約交渉のその辺をお願いします。まあ、日中の平和条約交渉と、まあ、これは70年以上にわたって、まあ、1ミリも動かない難しい問題であったと、この問題をどうにかしたいという思いで、まあ、取り組みも進めてきました。まあ、一昨年の9月のですね、国連総会での、ラブロフ外相との、まあ、最初の、まあ、会談に始まりまして、12月には、モスクワを訪問して、2日間、8時間にわたってですね、相当突っ込んだ、まあ、議論を行うことができました。まあ、予定ではその後ですね、2020年、19年に行ったわけですから、20年にですね、今度はラブロフ外相に訪日をいただいて、その議論したこと、それをさらに整理した上で、
議論を進めたい、そんなふうに思っておりますが、まあ、残念だったのはコロナの影響でなかなかそのタイミングを逸してしまったというところがありましてですね、一気に進めたいと思った部分が少し時間がかかっているというのは事実だと思っておりますが、これまで進めてきた議論の積み重ねというのはありますので、そういったものも含めてですね、これは日露関係全体を発展させながらこの領土問題を解決して平和条約を締結する、とこういう基本方針のもとでですね、次の外相にも粘り強く交渉を進めてほしいと、こんなふうに思っています。はい、他にご質問ございますでしょうか。よろしいでしょうか。では会見以上とさせていただきます。ありがとうございました。